2023年に買ってよかった。もうどうもマサックです。今回は2023年に買ってよかったものの中からですね、ちょっと待ってください。カンペを見ますね。キッチン周り、キッチン洗面所周りと家電とか日用品とキャンプ道具ですね。この3つのジャンルに分けてですね、本当に買ってよかったものっていうのをご紹介しようかなと思っております。ガジェットとカメラ関係については別の動画でご覧ください。どれも今年中に買ってよかったものになるんですけれども、中には個別で動画を作って紹介している動画も個別で紹介しているものもありますので、あーって紹介していく中で気に入ったものがあればですね、ぜひチャンネル登録していただいて、個別の動画をぜひ、探してみていただければ幸いでございます。それでは行きましょう。では早速2023年買ってよかったもの、家電日用品編から参りましょうか。まずはこちらですね。ホットアイマスク USB 充電式のものになります。冬特に寒い時期に買ってよかったかなと思いますし、旅行先とか移動先で休憩昼寝とかね、ちょっとできるなっていう時にすごく便利ですね。名前のごとく USB で充電して、それで温めるホットアイマスクになるんで、メグリズムみたいにね、香り付きで温まる、あれすごくいいんだけれども、あれやっぱ使い捨てなんでね、どうしてもランニングコストかかっちゃうと。でこっちはね、香りはしないんだけれども、暖かさを調節できたりとかする上で、しかも何回も使えるっていうところで、すごく使い勝手がいいなと思っております。2段階調節できてね、それで30分で自動に電源オフになるんで、そういったところもすごくいいかなと思います。次が山崎実業のタワーシリーズの室内物干しになりますね。これ何かっていうと、この画像のようにですね、扉のね、上の部分、あそこにこう引っ掛けられることができると。引っ掛けることによって、その洗濯物を干せる部分、室内干しできるスペースがね、多くなりますよっていうものですね。これ実際に自分もね、リビングにつながる扉のところにくっつけてて、室内干しが必要な時はですね、それを使ったりとかしてるんで、非常にこれ、ほんとかゆいところに手が届く商品だなと思って便利ですね。あるとなしとではだいぶ変わってくるんで、ちょっと室内干しのスペース広げたいなと、少ないなって感じてる人はこれマジでおすすめです。めっちゃいいよ。で次、ラビットグーっていうところの目隠しシート窓ガラスっていうやつですね。釣りガラスシートになります。これが水で貼るだけでシールになっていないので、簡単に剥がせてもう一回くっつけられるような釣りガラスシートになってるんですけれども、今この動画を撮っている、その寝室兼この作業部屋がですね、窓が透明なんですよね。なので結構そのプライバシー的なところで開放的にしたいんだけれども、ちょっとやっぱ人の視線気になったりとかして嫌だなって思ってて、でうちブラインドを使ってるんで、ちょっとねカーテンとかではないから、やっぱりブラインドをね、もうキュキュキュッと完全に閉めちゃうと目隠しにはなるんだけれども光が入ってこない、そういった部分でちょっと悩んでいたので、どうにかなんないかなっていうところで探したところ、この目隠しシートがすごく良かったんですよね。でしかも接着剤とか使ってないから、賃貸物件なんでペリペリってこう水で剥がすだけ、撤去する時とかも綺麗に剥がせるということで、実際ね一回貼ってからもずっとね剥がれることもなく、貼り直すこともなく使えてるんで、これは本当に買ってよかったなと思うし、釣りガラスになった分ですね、光の拡散性が強まって、ただでさえ二面採光ですごく日当たりのいい寝室スペースなんですけど、よりね光が拡散されてむちゃくちゃ明るくなりました。これマジで買ってよかった。次がこのアルファックスっていうところのローラー針熱伝導スカルプローラー4面ってやつなんだけど、ちょっとこれ賛否両論あるから何とも言えないんだけど、俺的にはすごく使い勝手いいなと思います。192本の刺さない針とダブルボールで頭皮を直刺激、頭皮にこうやってコロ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 刺激することもできるし、ちょっとこのねリンパの部分とかね、顔の輪郭と沿ってこうやってコロコロすることで、むくみを取ったりとか、そういったこともできると。気になる生え際からこう頭頂にかけてコロコロするだけでね、頭のね血行を良くするっていうことで、そのね抜け毛対策というかハゲ対策にもちょっとつながるっていうものではあるんだけれども、実際にこうやって外側からね、こう皮膚に直接刺激を与えるものって結構ね賛否両論あるんで、なんとも言えないっちゃ言えないんですが、現状使ってる俺の身としては今のところすごくいいかなと思っております。持ち運びもコンパクトなんでね、むくみ取ったりとかって、基本的にこれ頭皮に使うものなんだけど、すごく刺激が強くていいなと思ってます。で次はグンゼ
っていうところが出ているインナーシャツ、インティーと呼ぶカットオフシリーズっていうものですね。夏に買ってよかったものなんですが、 T シャツ1枚とかで夏とかね着て出かけたりすると、まあやっぱり汗でペタってくっついちゃったりとかして、まあ、すごく嫌だなと、汗臭くなりやすいなとかってなったりするんですけれども、このインナーシャツですね、薄いものをこう1枚下にかまして、その上にこう半袖のシャツを着るみたいなものとして使っておりました。でベージュのカラーだと白い T シャツとかを着たとしてもベージュだと結構透けないんですよね。自分結構強靭な乳首をしているので、どうしてもね白 T1 枚だと結構ね乳首が目立つ感じなんで、すごくそれが嫌なんだよね。でそれをね解決してくれたのがこのグンゼのインナーシャツっていうことで、まあすごく肌触りはねエアリズムインナーと比べるとね、ユニクロのエアリズムと比べるとちょっとねごわついてる感じなんだけれども、まあただねその目立たないっていうところと、あの着心地はそんなに、まあエアリズムよりは劣るけど、それでも結構着心地はいいかなとは個人的には思っております。汗はきパッドみたいな感じのもついてるから、なんか汗じみ対策みたいにもなるし、特に夏場なんかこれ買ってよかったかなと思いますね。1着しか持ってなくて、他がエアリズムインナーで揃えてるんだけど、ベージュのカラーがないから、ちょっとねこれ来年の夏も足してもいいんじゃないかなと思っております。次がねこのポジットっていうところが出てるパワーバイオエアコンのカビキレイ防カビ消臭っていうものになります。これ何かっていうと、この水色のねなんかこのバーみたいなのを、まあ、エアコンの吸気口にこのままペタって貼るだけで、バイオパワーによってこのエアコンのカビとか防カビ対策、消臭対策になるっていうものなんだよね。こんな感じにくっつけるだけ、本当かなって思いながら一回買って試してみたんだけど、確かになんかね夏場最後らへんちょっとカビ臭いなってエアコン持ってて、エアコンの掃除する掃除クリーニングを頼む前に一回これ試してみようかなって試したら、確かに匂いはなくなったんだよね。すごいカビの匂いがなくなった。まあ、ただ物理的に綺麗になっているわけではないから、ちょっとそれはね気にはなるんだけれども、なんとなく効果は感じたので、一応これね結構リピートはしているんです。なのでまあおすすめはできるかなって感じですね。で単品で780円、まあ現在だいたい1000円以下で買えたりする機会が多いので、ちょっとエアコンの匂い気になるなとかって思った人は、まあクリーニングするのが一番いいんだと思うんだけど、まあ値段がそれほど高いんで、一発試しにこれをやるっていうのはありかもしれない。で次はですね、ウィバックの布団圧縮袋ですね。これは個別の動画で紹介してるので、ぜひそっち見てほしいんですけれども、まあ、布団圧縮袋って結構ね自分100均で賄っていたんですが、100均の圧縮袋だとやっぱりすぐ破けちゃったりとか空気漏れたりするんで、結構頑丈なもので欲しいななんて思ってたところをこれに出会って、これ結構かなり頑丈でサイズも大きく、結構のポンプを使ってね空気圧縮するんで、まあ、すごくスペースをねめちゃめちゃ取れるようになりました。これマジでおすすめなので、ぜひ個別動画見てください。次がこちらですね、迷惑チラシお断りステッカーシールですね。はい、これ本当に効果あるねポストにこのシール1枚貼ってるだけで、まあ本当チラシの数がですねめちゃくちゃ減りました。圧倒的に減った。こうポスティングのバイトとか昔したことあるんで、やってる身、ポスティングしてる側の気持ちとしてはね、すごく申し訳ないなって気持ちあるんだけれども、まあ、やっぱりねもらう身としてはね、あんまり不要なチラシは別にもらいたくないんで、ただゴミになっちゃうだけなんで、このシールをねやっぱ貼るだけでだいぶ変わるなんていう話をよく聞いていたので、実際に買ってみたところ本当に効果があるので、これはマジで買った方がいいと思いますね。おすすめできます。で次がこちらですね、小泉の電気毛布、掛け式毛布ですね、はい、ラビットファー調の 188×120cm のものになります。これもね個別の寒さ対策の動画でちょっとちらっとご紹介してるんですけど、これもマジで今年の冬っていうか今シーズンの冬、まあまだまだこれからなんだけど、もう本当に一番買ってよかったものの一つになりますね。これはとにかくラビットファーのこのね感じが気持ちいいというか、もう肌触りがめちゃくちゃ良くて、でこのね 188×120 がすごくサイズ的にもいいし、まあ、キャンプなんかでもね車中泊で使えたりもするし、掛けも敷きも両方使えて、しかもそのね室温センサー付きで、まあ室温の変化に検知して心地いい温度に調節してくれたりとか、配線のね仕組みが足の方が温まるようにこう調節してあったりとか、まあ、そういったいろんなメリットがあるんで、すごくねこれ良かったなと思います。でこの調子でキッチン洗面所周りのアイテムも買ってよかったものをご紹介していきます、はい、まずこちらクリーン水の浄水器の、交換カートリッジなんですけれども、このクリーン水の浄水器がもうずっと同棲して結婚してからもずっと使っております。これね本当ね使い勝手良くて、本当水道に直接これ取り付けるだけなんで、お湯なんかもね左右程度ぐらいの40度前半ぐらいのお湯だったらすぐ出たりもするんで、浄水のまま使えたりするんで、本当使い勝手いいですし、こういうね交換式の浄水器って
結構やっぱりその1ヶ月交換とかそのサイクルが早いものが多いと。でそうなってくるとランニングコストも高くなってくるし買うのめんどくさくなってきたりするんで、まあ、そういったところは困るんですけど、このクリーン水のね浄水器って交換期間が結構長いんですよね。3ヶ月ぐらいとかで使えて、でしかもその交換時期がね数字で分かるようになってるんで、まあ、それでねずっとね長く使えるっていうところですごく便利なんで、これおすすめです。次が鼻クリーンハンディタイプの鼻うがいのね、これはすごくいいですね。あの鼻の輪っていうね同じような商品あるんですけども、それよりもこの鼻クリーンの方が圧倒的にこの鼻うがいのね量が違う、全部出ていく本当に。で、まあ、今年の冬なんかはそのね中国の方とかでこうマイコプラズマ肺炎とか流行ってるらしくて、それなんかもねまたね日本とかでもしかしたらね流行るかもしれないし、でプラスインフルエンザもあったりとか、まあそのねコロナもあったりとかするんで、まあ冬はねなおさらこのねうがいとか手洗いうがい、そして鼻うがいっていうところを注意していかなきゃいけないなっていうのを思うんだけれども、まあ、その上でこの鼻洗浄であれば、俺的には鼻クリーンの方がおすすめできるかなと思います。この洗浄液っていうよりかこのね入れ物だね、鼻直接ぶっ刺して使うこの入れ物がね最強なのよ、これマジでいい。続きましてちょっとキッチン用品になるんですが、ラッセルホブズの電動ミルソルト&ペッパーのミニサイズ2本セットになります。これはまあ片手でねこうスイッチこうあって上を押すと、まあ勝手にこう塩とブラックペッパーがミリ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 とね細かくなってねこう調整できるっていうね、これ本当買ってよかったですね。やっぱり片手でなんかいろいろできると調理中楽ですよ。で次はいわきの耐熱ガラス保存容器グリーン7個セットですね。はい、これいわきは別の動画でね、めちゃめちゃご紹介してるんでぜひ見てほしいんですけど、まあ本当買ってよかった。はい、もうコスパ最高、安いし量いろんな種類あるしでおしゃれだし、まあ、このままレンチンとかもできたりオーブンとかも入れられたりするんでもう何でも使えます。はい、やっぱタッパーよりも最近は耐熱ガラスの保存容器を、自炊する時とかも使うようになりましたね。こっちの方がいいかなって思い始めてます。で次はタケアの、フレッシュロック稼働型 2.7 リットルまとめ買い3個セットっていうものですね。密閉して、物を保存するものなんですけれども、自分の場合この3つはですね、2つはプロテイン入れてて、もう1つはシリアルとかね、あのオートミールとかの入れるものにしてます。でその中に、まあ、乾燥剤みたいなケイソードスティックっていうね調理用のもの、料理に使える料理保存用に使うやつがあるんですけど、まあ、それを入れてて、まあ、より除湿とか対策にしているっていうものにしてますね。まあ、こんな感じでいろいろこうやってね、主に食べ物とかも入れられたりとか、するのにおすすめだったりしますね。これは本当買ってよかったですね。プロテインってねそのまま袋の状態で保存しておくとやっぱりね密閉のチャックなんだけども結構ねあのダニがこう食べちゃったりとか、結構隙間空いてたりするなんてこと言われているんで、やっぱり新鮮なままなるべくね清潔なまま保ちたいので、こういったフレッシュロックみたいにこう完全に密閉できるものに入れ替えるようにしております。まあ、見た目もすごく綺麗になるんでねすごくおすすめです。で続いては、まあ、コーヒー好きなんでこのカリタのコーンウェーブ型のウェーブフィルターですね。はい、これを買いました。あ、今現在 Amazon だと品切れらしいんですけれど、まあ、これもねいいですね。あの漂白してないものなんでそのままこう結構ねあのコーヒーの香りをダイレクトに味わえてすごく楽しいです。で続いてが、炊飯器象印の 5.5 号式のスタンっていう名前のものになります。 2,3 万円ぐらいで、ね、買える炊飯器で、まあ、炊飯器って結構値段と比例してスペックというか性能もね高くなっていくんで、まあ、中には10万ぐらいするね炊飯器とかあると思うんで、まあ、そういったものと比べるとやっぱりねそっちの方が多分美味しいお米とかね炊けるんではないかとは思いますが、自分の場合はもうこの象印のスタンでもう超十分に美味しいご飯食べれてるんで、もうこれで満足ですね。でこれの前に最近これ買い替えたばっかりで、これの前にねアイリス大山かなんかかビッグカメラのオリジナルブランドの安いね1万円以下ぐらいの確かね炊飯器を買ってたんですけど、それだとねほんとすぐカピカピになっちゃうしご飯もちょっとね使い勝手めちゃくちゃ悪かったんでこれに最近変えたんですが、もう圧倒的にやっぱ違いますね。炊飯器はやっぱある程度お金出した方がいいと思います。でまあ普通の一般の家庭からするともしかするとこのね2万円3万円程度の炊飯器なんてもう全然あのゲのゲですわみたいな風に思ってる方もいらっしゃると思うんですけれども、まあでも3万ぐらいからだったら全然俺の中ではうまい米が食べられると、うん、で保温もねすごくうるつや保存保温っていうものがあって、なんかカピカピになりにくいっていうかね、うん、それはすごく感動しました。まあ、見た目も可愛いしね。でなんかこう離乳食とかも、使えたりするんで、まあ、将来ね子供がねお子さんとかがもしねこうお迎えに来てくださった場合はですね、こういったね離乳食とかも作れたりするんで、まあ、将来的にもなんかねあっていいんじゃないかなと思います。次がちょっとね純不動になっちゃうんだけど、これタイムモアのコーヒーミル C3 プロっていうね、手動のコーヒーグラインダーになりますね。こうやってグリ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 とこう
コーヒーの豆をね引くやつなんですけれども、これ最高今までキャプテンスタッグっていうアウトドアブランドのちっちゃいねこのコーヒーグラインダー持ってたんだけれども、まあ、それが3000円ぐらいで買えると。で安くて小型で、まあ、使い勝手いいんだけれども、やっぱりねこう結構引っかかるんでね、ガリッて。でめちゃめちゃ力を入れたりしないと結構なかなか引けないものだったんだけれども、もうそれは完全にもうキャンプ用に使うとして、あの家で手で引く用専用のものを欲しいってなって、このタイムモアの C3 Pro を買ったんですけど、すごいスタイリッシュ、かっこいいんですよ、うん、その分結構ね重さがずっしりあるんだけれども、はい、すごく買ってよかったなと思います。で次からがちょっとキャンプ商品ですね、はい、ちょっとニッチになるんだけどね、ジャンル的に、はい、買ってよかったキャンプアイテム、キャンプギアを紹介します。まずこのナンガの別注モデル、アルピニスト800ってやつなんですけれども、まあ、これ買ってよかったかなと思いますね。これね、お知り合いの方がこれ使っていて、で自分もこれちょっとねなんか欲しいなと思って買ってみたんですけど、思った以上に暖かくてすごく良かったですね。この中綿がですね 800g 入っていて、で快適温度0度の時、0度の時に、まあ、ちょうど快適かなっていう感じで、で加減温度がマイナス6度なんで、マイナス6度ぐらいまで耐えられますよっていうこれでねことなんですけれども、まあ、本当にこの間の車中泊の軽井沢のキャンプなんかマイナス7度だったんで、マイナス7度プラス、まあ、その車中泊で、そして電気毛布使ってたんで、まあ、十分あったかかったんですけれども、まあ、結構厳しい冬とか寒さのところでもね耐えられるんですごくいいかなと思います。で見た目も可愛らしいしね、マミー型って言ってこうピッチリねこう体フィットするもので、でこう目だけ出すぐらいまでこう絞れたりするんで、この首とか顔が寒くならないっていうところも非常におすすめです。でこれはキッチン用品にも使えるんですけれども、グリーンモーションのエコキッチンクリーナーというものですね。これもね個別の動画で結構紹介してるんで、まあ、ぜひ見てもらいたいんですけれども、これはですね、まあ、洗い物とか油汚れのものにシュッと吹きかけて拭くだけでめちゃめちゃ綺麗になるよっていう魔法のような商品ですね。これキャンプ行ってない時でもキッチン周りの掃除用でこれ使ってます。本当に油汚れが取れるし、油がねこういっぱい付着するような場所とかでもねすごく掃除しやすいし、で香りがねヒバの香りするんで、すごくねあのケミカルな香りでもないし、で植物性のねものをね 100% 使ってるんで、植物性のね素材をいっぱい使ってるんで人体に影響もほぼないという中で、すごくいいなと思っております。次はバンドックの薪スタンドですね。これもねなんかキャンプ道具の買ってよかったキャンプギアのまとめに載せてるんで、ぜひ見てもらいたいんですけど、まあ薪を置くスタンドですね。スタンドにもなるけど持ち運びもできるよっていう上でこんな形で使います。はい、こうやって持ち運ぶこともできると。次は GHQ みたいな名前の、マルチグリドルですね。これはね、まあ、油を敷かなくてもですね、あの料理ができるような、すごく、焦げ付きにくい特殊な加工をされている、まあ、フライパンみたいな形ですね。キャンプでももちろん使えるんですけれども、もちろんお家でもね、いろんな料理ができます、はい、この間キャンプでこれで使って、すき焼きを食べました。めちゃめちゃ美味しかったです。で次はこのキャンプグリーブっていうところのウィンドスクリーンですね。これ何かっていうと、まあ、こんな形でこう焚き火台にですねつけることによって、まあ、その暖かさをねこっち側に前面にこう反射させて、向けてくれるっていう、これねあるなしではやっぱだいぶ焚き火の暖かさ変わってくるんで、まあ、特に寒い季節なんかにもねおすすめでございます。あとはこれもね、本当にキャンプで買ってよかった最近の動画で載せているんですけど、コールマンのコンパクトフォールディングチェアですね。これ本当に持ち運び楽なんでね、ぜひですね、キャンプ使う、キャンプだけじゃなく、こうピクニックとか行く人とか、ね、ちょっとアウトドア楽しみたいなって人でもね、これ持っていくと最高ですよ。はい、ということで今回はですね、2023年に買ってよかった、まあ、日用品周りと、キャンプギアとかと、キッチンアイテムなどをもろもろと紹介しました。ガジェットカメラ関連に関してはちょっと別の動画でご紹介しているので、ぜひそちらを見ていただければ。幸いでございます。ということで、いろいろ喋りすぎてめちゃくちゃお腹が減ってきた。まあ、本当に今年はですね、まあいろんなものを買ってですね、本当自分のまた生活の質がぐっと上がった気がしますし、みんなにね、こう紹介できるアイテムも増えてきて、で、それを喜んでくれるようなコメントもいただいたりとか、チャンネル登録者もね、なんだかんだ徐々に増えてきて、まあ最近は3000人を超えるようになってきて、まあ本当にこう作りがいがあるというか、作ってて楽しいなと、配信してて楽しいなと思うんで、まあ来年もね、また同じような形でいろんな動画送れればなと、送り届けられればなと思いますんで、まあぜひ、まあこの動画で知った人はぜひ、チャンネル登録をしていただいて、まあ今まで見てくださってる方は、いいねとか、よろしくお願いいたします。それではまたお会いしましょう。さよなら。